何も止まってまで。お疲れ様。クルス、何やってんだよ。怪我は大丈夫なのか。いやだ、あんまり重病人扱いしないでほしいわね。気になって少し様子を見に来ただけ。しっかりやってくれてるみたいでちょっと安心した。それは。タクル。父さんも、ユイも、ユウトも、それを望んでる。特にユイがね、あなた。
来る。もう事件なんか追わない。クルス。おい、クル。平気。大丈夫じゃないだ。とにかく帰るんだ。タクシー呼ぶから。青葉院までお願いします。タクル。さっきのこと。タクル。何が？何がだろうね。あ、そうだ、ユイ。あ、宮代？え？川原くん。何かあったのか？あ、いや、そうか。ほら。あ！飲めよ。いや、でも。泊まり込みになるからな。あ、それじゃあ、消すよ。うっ、思った以上に暗くなるね。大丈夫か？うん、多分。じゃあ、みんな、おやすみ。はいよ、おやすみ。あ、うん。何も見えない。椅子どこ？あ、アナちゃん、蹴っちゃった、ごめん。うぅ、
そこが花ちゃんってことは、こっちに。ごめん、しんちゃん。あ、何が？僕だ、僕。もう、どこがどこだか。なんか落ちた。もういい、電気。いや、カーテン開けろ、カーテン。オッケー。いやー、小指、足の小指ぶつけた。いったー。ねえ、これでも。くちょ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 。こら。どうした？忘れてた。そろそろ0時だぞ。あ、うっと。はい。2015年10月10日、0時になりました。皆様、ようこそいらっしゃいませ。Kさんと申します。今日の夜は少し冷え込んでいますね。着実に秋が到来しているようです。いかがお過ごしでしょうか。さて、本日放送の機会を設けさせていただいたのは、聞いてくださっている皆様ならもうご存知ですね。
本日10月10日は6年前にヴァンパイアと呼ばれた事件が起きた日付です。電話？んだよ、こんなと。しんちゃん？これまでの経緯をもう一度簡単に。おい。やべえ。なんだ、これ。何かだよ。電話。お前からだ。は？だから、これ見ろ！嘘！お前誰だ？タク！おい、どうした？9時半になりました。皆さん、よろしいでしょうか。それではこれより第3回私立碧峰学園文化祭を開催いたします。
よな。おい、裏門の方、渡部来てるらしいぜ。マジかよ。タク、行かないの？あ、どうせ後で会うんだし、別にいいわ。元気が足りないな。もしかしてまだ昨日のあれ気にしてる？そりゃそうだろ。というかお前だってさっきまで暗い顔してたじゃないか。それはそうだけど、でもさ、だったら何かが起きる前に私たちが解決すればいいじゃんって。5人で仲良く真実を追求し解決するのが新聞部のモットーでしょ。タクならできるって。タクならできるってか。タクル、もう事件なんか追わないって約束して帰ってきなさい。手伝ってほしいことたくさんあるの。ああ、来ないね。うん、渡部さん、どうしちゃったのかな。
ねえ、始まっちゃいますよ。伊藤先輩たちは？やっとかよ、おい。おせえよ、渡部さーん。伊藤、尾上、何してんだよ。早く戻ってこいって。あれ？え、どうしたの？あの、見てください。なんか変です。なんですか、あれ。何なんですか？わからない。何もないところですいませんが、ここで。いえ、早く来てしまったのはこちらですから。しかし、何でもねえところだな。
はい、どうぞ。どうぞ。なんですか、あれ。何なんですか。わからない。そんな。力士。警察って何番？そうだ117。おい。一体何があった？あれは？やったのはお前たちか？